ザエさんになるんだって。髪の毛の量がとても多いです。ドライヤーがすごい嫌いなんで、そこがなくなったらもうちょっと楽になるかな。寝て起きたら髪パサパサなんですよ。一回濡らすとまだカールが出て、タイミングでつけてもらって、で自然乾燥が一番楽なんです。ドライヤーで乾かすと乾かし方によって右と左でカールが違うかったりとかもするから、朝濡らして濡らした状態でっていうとびしゃびしゃでたらかんってなるんですけど、乾くまではまあお家にいていただいて逆算してっていう形にはなるんですけど。バッサリ切りたい人は西宮でお待ちしてます。